砂漠キは、スズメメツグミカに分類される鳥類の一種。砂漠キの仲間である。アフリカ北部、トルコから中央アジア、チベット、モンゴル方面で繁殖し、冬季はアラビア半島やアフリカ東部、インドに渡り越冬する。日本へは、稀な旅鳥、または冬鳥としてトライする。かつては極めて稀な名鳥とされていたが、その後調査が進むにつれて、 ごく少数ではあるが、本州、四国の各地でほぼ毎年記録されるようになった。単独での記録がほとんどである。全長14.5センチメートル。頭上から背中は赤みを帯びた淡褐色で、下面は白い。尾は、基部から半分が白く、その先は黒い。オスの喉と耳輪は黒い。メストオブ全体が肺褐色で、体色はオスよりも淡い。繁殖期には、 半砂漠地帯の乾燥した荒地や山地に生息する。つがいで縄張りを持つ。日本では、埋め立て地や草原、農耕地などで観察されている。植生は雑食で、主に地上で昆虫類や草の実を食べる。繁殖形態は乱生。岩の間や、ネズミ類の古い巣穴などに、草の茎を使って、湾状の巣を作り、4から5卵を産む。イーナンシーでゼティ・ホーマクロア。 ありがとうございます。